日焼けでも嫌だな。超かゆい。そう。なんでこんなジンマシンすごいのか、私マイキーみたいだな今日。しんどい。もう超かゆくて、いやめっちゃかゆい。なんかちょっとなんかこう書かないようにして、書かないように過ごしてたらマシになるかなと思って、もうさっきもう尋常じゃないくらいでかゆくて。本当に。なんでこんなにかゆいんだろうな。そのなんかね、冷やすとか。いや、割とマシになってきてる。私のじんましんは割と冷やしたらマシになる感じで、しかもさ、薬飲んでも大して効かなくない？ なんかじんましんの薬なんか効いてんだか効いてないんだか分かんないんだけど、かゆいし。もう医者ね、4回くらい行ってるんだよね。超かゆくて。塗り薬はもうなんか5種類ぐらい試してて、え、じゃあ本当のじんましんなんか合わないだけで効くやつって本当に効くんだ、じんましんの薬って。なんかもう気休めで飲んでんのかと思ってた、みんなこの薬も全部気休めだと思ってた。 なんかじんましんって結局その、なんか書かずに無視してたらすぐなんかこうしてたら、無視してたらもうやばいよ、ここもだもん。ちょもうめっちゃノースリーブなんだけど、映せない。ここってどうやって、内側ってどうやって見せるの。ここ見せれ、映んないわ。全身で全身。そう。なんかね、柔らかいとこじゃないんだよね、別に。できるとこって。なんか。ここら辺とかにも全然できる。もう指かゆいし。
原因不明。でもね、あどうだろう、自分の布団で寝たら、え、どうなんだろう、関係ないかな。え、私犬アレルギーとかかな犬と寝ると大体蕁麻疹なんか起きたら結構なるんだよね。犬アレルギーえ、どうしよう、犬アレルギーだったら、いや、ダニじゃないんだよね。やばくない？今になって、私4歳の時からワンちゃんと付き合ってるんだけど、ワンコと一緒に生活をしてきて、まあ、猫アレルギーではあるんだけど、マジで？いや、アレルギーないんだよね。指が痒い、今は。親指が真っ赤。え、アレルギーなの？アレルギーって蕁麻疹起きるの？ちなみに僕はインコアレルギーです。そうなんだ。でもインコと関わることってあんまなくない？え、私もじゃあなんか犬とかじゃなくてインコが良かった。起きるんだ。そうなんだ。冷やしたい。かゆすぎる。なんかね、何かに集中してる時は結構なんか全然気にならない、蕁麻疹。例えばゲームとか、なんだろう、仕事してる時とかは全然その蕁麻疹が起きないんだよ。関係してんのかな、これ。仕事いっぱいしたらいいんだよなお仕事いっぱいするか、ゲーム いっぱいするかで蕁麻疹が出ない、治る今なんで髪の毛を持ってるかって、この髪の毛がサワサワサワって当たってる、こうめっちゃ痒くて、こうしたらいいんだ。金属取るか。ドンドンパンパンピッ、ナナナナナ、ウペ人間です、一歩前に進んだのだめときます、ナナドタタタタタ。最近 TikTok 見るようにしてるんだけどさ、あのやろうかなって思うだけでやらないんだけどこの歌一生出てこない、ドンドンパンパンピッ、弱い根を生えている薄っぺらい人間ですみたいなやつ、一歩前にすは行くのをやめておきます、絡まりたくはないからさみたいなやつ、
もやってないんだけど私は。あ、あ、ペンチンポーン、は？お前勘違いだからアイスしろよっつってなっていうね、 TikTok があるんですよ。私が言ったわけじゃないよ。言いそう、この格好だったら。こうやってあ、あ、女の方が挨拶しろよって言いそう。怖い。似合う？髪型ね、見てマイキーなんだ私今日。リアルな。ひよってるやついる？ちっちゃな頃からとでとでで。タンクトップかさらにマイキー。いやー、ラーメン部の学ラン持ってくればよかったかな。でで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 好きだって確信した広すぎるその背中はい採用ありがとうございます。ラーメンワンダーランド入ったねえ、いつ入んの？いつカラオケに入んの？下駄の花を切れちゃって、イヤホン消えちゃったな。そろそろ本当に見てみよう、更新日とかあんの？おんぶしてもらってこうやって検索をしてみよう。どこから来るのか、マックス時365緑と森の運動公園、来るか来るか来るか私のために終わりってなってる。泣いちゃう、ね、なんでないの？王さんも一人で歌ったらしんどいってファンの人からさ聞いたことあるから、ちょっと歌ってみようああローラーリレリローラーローラーリレリローラーローラーリレリローラー、おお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 。久しぶりだよね、お元気ですか？ようやく会えて本当よかった。やっぱ人間直接顔見て見つめ合って Say Hello。 あれから何してこうしてまして、そんなことどうだっていいよね。水色の雲で踊るしかないし、ちょっと近く握ってバスタブ。だって今日だけは全て忘れて、もっと激しくステップ踏んで、顔
愛し合ってるか見せつけてやろうじゃん。本当の自分さらけ出せ Baby オーサムみんなでライドオーサムみんなで盛り上がってるかやばいくらいあいつもこいつもハッピーでルール無用降ってた雨もやっと上がって、あんなに星が綺麗に見える、どんな涙もいつかは乾くよ、とっておきの笑顔を見せて、生きてりゃいろいろとあるもんだけど、どうにかこうにかわっか頭からしてあるんだ、体が勝手にグルーヴしてくる、レッツバディずっと夢見てた、今日が来ることを、そんで自由を手に入れた、オールナイトな騒げ、オーサム希望よ、やばこれ、オーリーグオーサム希望よ、信じ合ってるか愛の力は、何があっても永遠だよ、ヘイゲスオーサム希望よ、オーリーグオーサム希望よ、信じ合ってるか誰よりも、今日の空を忘れるな、また会おう、ローラリレリローラ、ローラリレリローラ、イエー、これから先も何があるか、一寸先の未来は闇だ、心配ばっかりしたって始まらないだろう、だから今は踊れ踊れ、無我夢中で遠慮で楽しくやろうぜ、オーサムみんなでライド、オーサムみんなでキス、愛し合ってるか見せつけてやろうじゃん、本当の自分さらけ出せ Baby、 オーサムみんなでオーサムみんなで盛り上がってるかやばいくらい、あいつもこいつもハッピーでルール無用、やばいこれ、なんだこの歌、一人で歌えないじゃん、エンドレスでガス欠起きたんだけど終わった、エンド迎えたんだけど、エンドレスできなかったんだけど疲れた、やば、めっちゃ疲れた、オーサムびっくりした。うん。やばかったわ。あ、これさ、あれも入ってないんだね。クラクラ。入ってないんだね。ね、かかとを鳴らせも入ってないし、オーサムしか入ってない。もう一回歌ったらいけそう。いけないでしょどうしてもちょっとクラクラ歌いたかった、せっかくならねあ、これいいじゃん
私これ1番だったら歌えるよ。キャンディーとつさん口に入れて舌のその上で転がすのよ。甘くてちょっと酸っぱい元気ララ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  Everybody get everybody さララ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 50cc バイクでちょっとその辺まで土曜日の昼下がり日差しがうらら iPod でミュージックお気に入りのカエラ嫌なことなんか全部忘れちゃえるからねキャンディひとつほなほっぺの中幸せになれる呪文みたい Everybody get Everybody 咲くとこへ行こうか女の子は楽天的人生はきっとなんとかなるといつも心で雨を舐めてるバブだよあ、これわかんない焦点が外れ振り間を覗いて知り合いに会うね雑誌を買って泣き虫な子供を黙らせるようにご褒美があればもっと頑張れると思うキャンディーひとつさ放り込んで文句とか愚痴は言わなくなる Everybody get everybody さ何をしようか女の子は気分屋さん今よりももっと楽しいことをいつも求めて雨を探してる涙がこぼれてしまう時はポケットからさあの魔法ファイトエビバディファイトエビバディファイトこれファイトって言ってるんだキャンディーひとつほらほっぺの中幸せになれる呪文みたいエビバディゲットエビバディ咲くどこへ行こうか女の子は楽天的人生はきっとなんとかなるといつも心で雨を舐めてるララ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 ラ Everybody get everybody suckEverybody get everybody suck あ、これだじゃんってやつどこへ行こうか女の子は楽天的人生はきっとなんとかなるといつも心で雨を舐めてる
マジチョ気合い入れてくぜ MAJI マジチョマジチョマママママジチョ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 マジチョマジチョマジチョママママジチョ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 ちょっと道を開けなよラパパの男にだぜ前を邪魔するやつは喧嘩上等やるけないやるけないないないファイナルリアーペ一発ゲインをつけようぜファイ生きているって感じがするぜおーおーおー引くに引けねえものがあるたかがちんぼけなプレイドさ譲っちゃいけねえものがあるわーわー理屈じゃねえぜヤンキーソウルママママジョチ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 ョマジョマジョマジョママママジョチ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 ョ誰がケツ持ちだとかそれがどうしてあってんだよ数で勝負しても小馬なんか関係ねえ関係ねえねえねファイタイマンでもラウトでも構わねえよファイナイコウズさお好きな方でウォーウォー若さは目隠しするものさ来年できねえことがあるもうもうやめられねえぜヤンキーソウルうん強そう私てめえらのヤンキーソウルはそんなもんかざけんじゃねえ気合い入れろこの中にひよってるやついる？いねえよな！ファイナルリアーテ一発ゲミをつけようぜファイ生きているって感じがするぜウォーウォー引くに引けねえものがあるたかがちっぽけなプライドさ譲っちゃいけねえものがあるもうもう理屈じゃねえぜヤンキーソウルマジじゃマジじゃマジじゃマママママジじゃちょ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 ヤンキーソウルよろしくおおイエーイイエーイイエーイおはようございまーすソウル出たねうんいいソウル出ました暑いな強そうだった楽しかったよ楽しかったですよとっても何かないかな怒られない歌怒られない歌ないかなうん何かなあっあないんだこれ
これ公演曲ないのか。ピエン。あったりなかったり。何歌うし、ツンデレ。だから代わりにこれ。光の腕で私を抱いて、ここではないどこか連れて行ってよ。言葉も優しすぎて、弱い日差しみたいに届かない。いくつかの恋経験して、もう確かなもの欲しくなった。私のことを目で一致に接してくれても、愛なんて物足りない。光の腕で私を抱いて、ここではないどこか連れて行ってよ。光の腕で心奪って情熱見せて。やっぱり超覚えてる、すごくない？君はどうなの？聞かれたって、私の願いなどどうでもいい。答え次第で決めるなんて、思いやりのようで紡いだけよ。理屈じゃなくて感情のまま、モラルやルールをもう全部捨ててほしい。みんなにの今よりももっと素敵な景色。光の腕に全て預ける。後悔しない、ついてゆくだけ。利き腕じゃない左でも抱き上げられる私。世界のどこへでも連れて行って、頼りにしているよ。左の腕で私を抱いて、ここではないどこか連れて行ってよ。左の腕で心奪って、本当の気持ち情熱見せて。ことになってきますよね。私
クラクラにも入れればスモアにも入れる、うん、入れるなどっちも入れる兼任だね。そうだよ、アイドルエッセンスしかないからね私、うん、引っ張りだこだま、なんかクラウディークラウディーですって言ってスモアは何してんだ、スモアですみたいなってんのかな。ツグも兼任してるからね、ラーメン部ですって言ったり、うん、大変だなでもおかげで、おかげでか何のおかげか知らないですけど、ジンマシンがだいぶ引いた、多分これも痒くない。うん、もうここの腕の痒みも消えたし、やっぱなんか集中して、なんかに集中してるとやっぱこれ仕事に集中したか、セミのバラード、傷つく言葉、バトルしてる今セミと、恐れてまいれい、あ収まった、勝ったわ、セミに勝ちました。気が紛れると違う、なんかそんな感じするねだって本当にセミ静かになったくない、強かった、うわー、やっぱうるさい、でもほんとうるさい、このもう早く、もうもう静かにしなさい。でもなんかさ、セミってさ7日間しか命がないって言うじゃないですか。でもちっちゃめ、なんか毎日消音で泣いてたらなんか長生きするとかあんのかな今やだな、なんか私のさお家の周り、あそうなの、ちっちゃい声で泣いてると長持ちするの、大きな声じゃなくて、あ、ないの？なんだ？ないのか。うん、ないの？なんだ？え、セミって土の中で7年生きてんの？そうなの？7年生きてて7年しか、なんて、何の回しか外出れないの？本当に？ 7 年？本当に7年？やば。コスパ。いやでも土の中が楽しいって虫がそう思ってるんだったら、まあ別にいいのか地上が全てじゃないから、土の中の人生が最高ってセミは思ってるかもしれないか。だってさ、捕まえられる可能性もあるんだよ子供キッズに網でウェーッとか言って、だったら地上じゃなくて土の中で暮らしてた方が絶対セミは安心で、なんかご飯も多分困らなそうだし良さそうじゃん17年地中にいる種類、もうセミ博士じゃんみんな、
でさ、やっぱその最後はさ、いっぱい泣いてさ、コペって言ってさ、こう死んじゃってるじゃないですか。だったら絶対土の中の人生の方が楽しそう。食物連鎖、ほんとそうだね。でもやっぱなんか地上出たくないってなって、私だったらなるもんだって。私地上に出る時ってもうさ、あと7日ってなっちゃってたわけでしょ。もう切なくない？一生土の中にいるんだけど、私だったらそういうの無理なんかな。あ、そうなんだ。寿命を知らないは泣く。切ねえ、切ねえ。よし泣きに行くぞって言ってセミ寿命を知らないの、切なくない？そんなことある？あの時のセミを探しにとかじゃでき、え？切なくない？そうか。でも私の家の前でじゃあちょっと人生を終えないでほしいな。なんかいろいろ考えちゃうから私、そのことを、なんか人生を終えたセミの、セミがさ、うちの家の周りに落ちてたらさ、ちょっとなんかいろいろ考えちゃうから。触ると動き出して、そう、死んだふりしてるのいるよね。触らないから、別になんかこう、あんまり、あれなんだけど。やだ、セミ。でもセミはちょっと、なんかさ、でもなんかちょっと、なんていうのかな、ちょっと、地域分担っていうか、なんか私の家の周り、なんでこんなセミ集まってるのかなって思うから、なんか、地域分担してほしいね。なんか、一家に、2匹までみたいな。言い過ぎなんだって、こんないることおかしいもんだって。いやでもなんかマンションめっちゃ良さそうじゃない？一緒に行こうって。ねえ、ねえ、 iPhone ってさ、めっちゃその集音性が高いからいっぱい外の音拾っちゃうっていうか、私の声のなんていうのかな、セミの音とかもたくさん拾っちゃうから、みんなマジで ASMR みたいになってると思うんだよね、セミの。負けずに泣きましょう。私も嫌だよ、めんどくさいじゃないわ。ヤンキーソルでさっきいっぱい泣いたもん。喉が不調になるぐらいにいっぱい泣いた。セミね、セミのなんだっけ、セミのなななな泣いてる、セミがどこかで泣いてるだ。超泣いてるからね。あ、ね、なんか、ね、割と学校とか中学とか高校とかさ、やっぱ新潟の学校って自然に恵まれてることが多いわけですよ。なんか
大体でも これ以上のセミないってたな、授業。やばい、充電ない。充電がないということはそろそろということかな。そう、周りに木が多い感じする。でもどこのみんなの周りの学校とかお家とかもこんなセミ鳴いてんかな。でもさ、どこからセミの、セミは出てくるの？じゃあ公園が近くにないとかセミがいないの？東京のセミはコンクリート破れる？マジで？あ、庭？え、でもさ、だって、なんで子供いるの？なん、え？え？どうやってせ、え？じゃあ知らずし、え？あ、やばい、帰ってきちゃった。やばい、帰っちゃった。セミはどこから来るのだろう、だってね、不思議じゃないか。感じするな。もうセミが分かる。セミはどう。だって分かんないんだもん、よく。かゆい。ひなたに聞いてみるわ。では、そう、なんかセミってさ、水が必要なんじゃないの？だ、もうか、いいや。ぽーい。それ変える？もういいや。あ、そう、トンボ？ヤゴってなんだっけ？トンボ？あ、だからか。なんでなんかその勝手にホタル？ちょ、まだまだにわかでした、すいません。ランキングを発表して終わりたいと思います。13位ダンヤさん、12位アグさん、11位パンダの帝王さん、10位ハムちゃん、9位メグネさん、8位ガミさん、7位部長さん、6位ケロちゃん、5位ビスコさん、4位中村ランドエイジ水道橋博士さん、3位 JT さん、2位ペンペンさん、1位ハチさんでした。ありがとう、見てくれた皆さんありがとうございます。今日はなんかよくわかんない話を一生してたりとか、カラオケで盛り上がったりなどなどしていたのですが、楽しんでもらえたら、少しでも楽しんでもらえてたらなと思います。今日は見てくれてありがとうございました。バイバーイ。